はい、JVCS をつけてからのメーター類になります。まあエンジンの回転数の変わらない、はい、皆さんこんにちは、 MT3 兄弟のお父さんのヒロです。今回は排気系のチューンとして、JVCS をつけたいと思います。ちなみにこれはビートで使っていたマフラーの JVCS です。これをですね、マフラー屋さんで取り外して取り付けていきたいと思います。で S4 は、2本出しなので、もう1個準備しました。これも JVCS なんですけど、アルミ製のものだそうです。まあすごく頑丈にできてるんですけれども、これをちょっと使っていきたいと思います。そしてちなみに、マフラーなんですけど、こういうふうに左右2本出しの4本になるんですが、これを落としてなくして JVCS をつけるという加工を今回マフラー屋さんにやってもらおうと思ってます。どのように変わるのか楽しみなんですけれども、つけた後の状況などを次お伝えしたいと思います。はい、今がですね、JVCS をつけてない時の状態ですね。アイドリングは9000回転、そして、他なんですが、水温は96度でそのままですね。空燃比計は 14.0 台です。ブースト、まあこれはバキュームになるんですけど、だいたいゼロ付近ですね。で、だいたいゼロ付近ぐらいなんですよね。で、いい時というか最高値で 0.3 とか、まあ、最大でも 0.7 ぐらいまで行った時あるんですけど、まあ、こんな感じです。じゃあつけてみてどう変化するか、楽しみですね。つけた後ももう一回お見せしたいと思います。はい、マフラーなんですけど変えてきました。左側はこんな感じですね。そして右側がビートにつけていたものです。まあ、ちょっと、まあ、こう見るとなんか合ってないような感じになるんですけど、右側の JVCS が多分新しいタイプのものだと思うんですけど、このどちらかがまた中古で出てたら、それを準備して買ってで、統一させたいと思います。とりあえず今は暫定しようということで、こういう感じにしておきたいと思います。はい、JVCS をつけてからのメーター類になります。まあエンジンの回転数も変わらないんですね。そして、OBD2 のメーターなんですけど、この今こうクーラントが上がってるのはどうしても今渋滞の中帰ってきたので、これ上がってます。これはご了承ください、ご了承ください。そして、ブースト不圧系ですけれども、不圧系なんですけどこれ面白くて、下がりません。エンジン吹かしても若干は下がるんですけど、
感じで下がらないんですね。朝の時とは違いますね。これはすごいもんだと思います。はい、JVCS つけてですね、インプレッションですけれども、まあ今ちょっと結構走ってきてですね、その感想を述べたいと思いますが、まずですね、このエツボはどうしてもエンジンブレーキが強めにかかるエンジンなんですけれども、JVCS は負圧を発生させる装置ということで、やっぱりエンジンブレーキの効きが今までより 30% 3割から4割ぐらいは減ったかなって感じがしますね。なので走ってると、アクセルワークがギクシャクしないで済みます。アルミチューニングした時にも良くはなっていたんですが、それよりもさらに良くなってますね。ギクシャクしなくなってます。あとエンジンの付けがですね、とっても良くなりました。もともとあった V8 いいエンジンなんですけれども、ノーマルだとドロドロしていた感じが若干残ってたんですけれども、今は全く感じないですね。すごいなぁと思います。それでは、いつも言っているテストコースでの違いをちょっとやってみようかなと思います。はい、じゃあ行ってみます。スムーズに回るエンジンではあるんですけど、ドロドロ感がないですね。気持ちよく吹けるようになった。これはいいな。やっぱりビートの時はあんまり排気力不足で感じなかったところも、これでは十分でも、ちなみに今つけた JVCS2 本は2つとも 2000cc、 排気量 2000cc までのなんですね。でちょうど V8 で片側 2100cc、 4200cc なんですけど、片側 2100cc ということで、マッチングもバッチリだと思います。あとはこれを撮りながら見せたいんですけれども、ちょっと運転しながら撮ることはなので、坂道ですね。坂道を登った時に、なんて言うでしょう。高いギアだと、エンジンの回転数がどうしても落ちてくる。JVCS の場合は落ちてこないんですよね。これはすごいことだと思います。やっぱり不圧。の中で空圧を発生させて力を入れて考え
走っていると思います。普通に走って93ですね。渋滞にはまっちゃうとこのように渋滞に来ると、普通の温度に100度近くまでどうしても行っちゃうんですけど、今93度です。今回の動画は、以上となるわけですが、JVCS の取り付けを考えている皆さんはぜひ考慮されてもいいんじゃないかなと思います。ただ新品が現在すごく高くなっているので、私が購入した頃はいくらだったかな、あの4、5万円ってしなかったと思うんですけどね。2万円台だったと思うんですけどね、高くなると思うんですけども、中古でもし探せるのだったら探して作るんじゃないかなと思います。次回なんですが、次回はですね、何にしようか迷っているんですけれども、課題が見つかったらまた決めて次回の動画やりたいと思います。拙い動画ですが、最後までご覧くださりありがとうございました。次回もぜひご覧いただければと思います。